Hello everyone, it's Taika. Welcome to Tokutoshi to Kotetsu Japan Secret Base. 最近、いろんな質問を受け付けて、それをショーツの動画で作るっていうのをやってて、いろんな質問をいただいております。質問していただいて、ありがとうございます。まだまだ募集してますので、何か質問あればぜひコメントしていただけると嬉しいです。一つね、その中にちょっと気になる質問があったので、今日はそれをちょっと取り上げようかなと思います。質問内容がこれです。In your opinion, do you think that the release of Zero One on DVD in the West is the gateway to more season of Kamen Rider being subbed and officially released here in the USA?I personally searching hope so. で、最近ツイッターの方で情報を見てて知ってはいたんですけど、前にインタビューをしていただいた徳シャンツさんの方で、仮面ライダーゼロワンの英語字幕入りのバージョンの DVD が出るというのを見ていて、そういう公式で出るようになったんだっていうのを僕すごい思ってたんですね。これが仮面ライダーがアメリカの方でさらなる展開をするためのきっかけになるかどうか、ここら辺についてちょっと喋っていこうかなと思います。最初に僕の意見言っちゃうと、正直わかんないです。言ってしまえば、売り上げ次第ですよね。売り上げが良ければ、特撮さんの方ではもっと出すと思いますし、売り上げが悪ければ、今後も続かないだろうなっていうのは、まあ、これはどの世界でも一緒じゃないかなとは思ってます。で、まず一つ思ったのが、特撮さんがゼロワンを選んだ理由って何なんだろうなってすごい思ってて、令和1号ライダーだし、古い映像手法とかも使われてない、わりかし最近の CG が結構使われてたのってゼロワンだと思うので、そこら辺を考えた上でのリリースなのかなとは思ってるんですけど、まあもし特撮の関係者の方見てたら、言える範囲で構わないので、できればね、なんでゼロワンを選んだのかっていうのはちょっと聞いてみたい部分はあるんですけど、僕としてはやっぱりこう、とっつきやすかったっていうのが一番あるのかなと思ってて、ゼロワンって、まあ情報解禁された時点で思ったんですけど、あれアイアンマン意識してるよね、多分。まあ映像の撮り方とかもちょっとあるけど、まあ社長で仮面ライダーって時点でやっぱアイアンマン意識は強いのかなと思ってて、で、例えばさ、仮面ライダーゼロワンリアルタイム、冬映画のバーニングファルコン対、戦闘機のシーン、あれとかもろマーベル意識してるなってのはちょっと思ってて、特に仮面ライダーだね。仮面ライダーは、かなりこうマーベル系のヒーローのことは意識してるなとは僕思ってて、まあリバイスでも結構そこら辺は結構顕著に出てるじゃないですか。ここら辺からの理由でゼロワンなのかなとは思ったんですけど、別にゼロワンのチョイスが悪いとは思わないんですけど、ゼロワンじゃない方が良かったんじゃないかなってちょっと思う部分はあるんですよね。僕ゼロワンの感想動画でも言ったんですけど、ごめんね、好きな人いたらごめんなんだけど、ゼロワンって正直まとまりきらなかったシリーズじゃないですか。の問題点はやっぱりアマツガイサウザーの処遇に関しては多分納得いってない人の方が多いと思いますし、で一番は特にこの今のパンデミックのせいで、やろうと思ったストーリーがだいぶやれないまま終わってしまったシリーズだと僕は思ってるので、嫌いではないんですよ。僕としては結構好きなシリーズなんですけど、ゼロワンじゃない方が良かったんじゃないかなっていうのは個人的に思ってるんですね。まあどのシリーズが良かったかって言われるとかなり難しいんですよ。平成初期のシリーズ、例えばクーガー、アギト、リュウキ、ファイズ、ブレイドあたりかな、ここら辺ってやっぱりファンも海外の方、日本の方問わずに多い方なので、じゃあここら辺やれば良かったのかって言われると、一番最初としてはちょっととっつきにくいよねっていう気はするんですよ。クーガーめちゃめちゃ大好きですけど、僕初心者の人にクーガーおすすめするかって言われると悩むんですよね。出てんのかどうかよく知らないんですけど、僕初心者に一番おすすめするのって仮面ライダーダブルなんですよね。まあただね、そこら辺ってやっぱライセンスの問題とかもあるので、電王かダブルかビルドあたりが良かったんじゃないかなと個人的には思います。で、本題に、ちょっと話逸れてしまいましたが、本題の方に戻しましょう。これがいい入り口になるかどうかは先ほども言ったように売り上げ次第だとは思います。ただ、一つのきっかけにはなるんじゃないかなと僕は思ってて、結局、仮面ライダーが海外で未だにそんなに流行らない理由、やっぱりファン層が少ないからだと思うんですね。一部のファンっていうか、結構ファンは多いと思うけど、僕が海外ドラマとかで、ウォーキングデッドとかって好きなんですけど、最初なかなか見る気しなかったのって、やっぱり違う言語のドラマを見るって結構ハードル高いじゃないですか。でもそれでこう日本語の音声ではありながらも、英語の字幕がオフィシャルでつくものが出れば、だいぶ変わるんじゃないかなと
と思ってます。ただ一番難しいの結局おもちゃの面だよね。個人的に仮面ライダーにしても戦隊にしてもおもちゃがあるからより楽しめるっていうコンテンツだと思ってるので、じゃあなんでバンダイって海外におもちゃ売ろうとしないのっていう疑問を持つ人もいると思うんですけど、単純に販路がないっていう部分は大きいと思います。でノウハウもないしね。一応中国とかでは売ってはいますけど、アメリカの市場っていうものはまだ多分バンダイさんとかって完全に把握はできてないと思うので、海外のまあ例えばアメリカのファンの方とかがこれぐらい仮面ライダーが好きだよっていうのをこう伝えていくことが大事なんじゃないかなって僕は思ってて、海外でもっとね仮面ライダーとか戦隊とかウルトラマンとかがもっと広まってほしいなとは思ってるので、だから結構特殊アーツさんとかチーム仮面ライダーかすごい結構応援はしてるんですよね。やっぱ自分の好きな特撮というものをもっといろんな人に見てってもらいたいなっていう気持ちはあるので、でもゼロワンの DVD がオフィシャルでサブドが作って発売されるというのは本当にいいきっかけになると思うので、まあお金の面はあると思いますけど、皆さんね買っていただければ次にどんどん繋がると思います。目指せ仮面ライダー全シリーズオフィシャルサブド化。皆さんはゼロワンの DVD 出るという点で今後にどういう展開になっていくと思いますか？ぜひコメント欄の方で聞かせていただけると嬉しいです。今日の動画は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。またね。